頑張ります。いよいよか、楽しみだね。緊張してきた。はい。いぶき、大丈夫？一人で怖くない？もう、からかわないで。ごめん。夜の山って結構雰囲気あるね。明かりもほとんどなくて暗いしね。足元にも気をつけないと転んじゃうかも。アリアが心配してるのはそっちか。あ、はい。と、枝とかもあるから頭上にも気をつけなきゃか。夜の山って入ったことないからドキドキする。ん？森の中だとさすがに月の明かりも届かなくて真っ暗だね。明かりは息吹が持ってくるってことみたいだし、一人でいる間はここでじっとしてれば迷子になることはないと思うけど。静かだな。なんだか、本当に。って、いやいや、迷信だからそれは。でも、委員長さんの娘さんが、この山には鬼がいるって信じちゃうのもわかるな。まあ、今鬼なのは私だけど。鬼に食べられるって話は迷信だろうけど、野生動物はいるみたいだし、本当は、見つかってないだけで、実は大型の獣とかが。何？クマ？タヌキ？お化けではないよね？え？まあ、キツネくらい普通だよね。そもそも、キツネが多い土地だって委員長さんも言ってたし、さっきの話でも、キツネはいるってことだったし。鬼の話があるからって、お化けなんかが出てくるわけ。いやいや、またキツネかなんかで。見つけた。喋った！